こんにちは、マイチャンネルマイハヤです。今日はこちらですね、うん、手裏剣戦隊ニンニンジャー手裏剣合体デラックス手裏剣人です。はい、いよいよ始まりましたね、うん、ニンニンジャー始まりましたけど、早速ですね、この手裏剣人も出てきたね、うん、あのお供人が出てきて合体しましたね、うん、まあお供人の出方がとんでもなくすごかったんだよね忍者っぽくね、いろいろビルからくるりんと出てきたりね、ビルから出てきたり地面の道路から出てきたりしたよね。そう、くるりんって出てきたりしたね、うん、なかなか忍者っぽくてよかったけどね、うん、はい、今回の、この手裏剣人なんですけども、5つのロボットから合体するね、うん、まずこの赤忍者のお供人の忍び丸でしょ、うん、黄忍者のお供人のダンプ丸、うん、白忍者のお供人のワン丸、うん、桃忍者のお供人のビュン丸、うん、あとこっち側これ青忍者のお供人のドラゴ丸、うん、これが合体して手裏剣人になりますね、うん、でこっち側にもう一パターン実は合体するんだけどね、2モード変形なんだよね、うん、もう一つ合体するんだけど、こっちはまだテレビで出てないので、今回はこっちの手裏剣人こっちにしてみたいと思いますね、うん、では早速開けてみましょうか、うん、はい、よいしょ、すごいよ、これあれだ、噂のニンニン道場だね、うん、ニンニン道場、はい、これが、うん、お供人たちだね、お供人たち、一応出していこうか、うん、じゃあこれもバラバラに入ってんね、ドラゴマルのチェンだ、尻尾だね、それね、うん、でこれがドラゴマル、ドラゴマル、ワンマル、じゃあいろいろ出していってみようか、うん、はい、それでは、お供人いろいろ出してみましたね、うん、まずはこちらの赤忍者のお供人の忍び丸ですね、うん、これなかなかいいロボットだよね、うん、すっごい素早いしね、うん、この一体だけでもなんか十分戦える感じだよね、うん、こちらの忍び丸はですね、手がちょいと稼働する感じ、うん、あと足はですね両方くっついちゃってるので動かないね、うん、こんな感じだね。はい、続いてこちらのドラゴ丸ですね、これは青忍者のお供人ですね、うん、これなかなかかっこいいよね、うん、ドラゴンのロボットってのはありなんじゃない、うん、でここ手が動いて、あとはないかな、足がちょっと動くぐらいで他はないね、羽とかは全然動かないですね、うん、はい、こちらが鬼忍者のお供人のダンプ丸ですね、うん、これはね、なんかダンプカーっぽく、そう、ダンプカーそのまんまなんだよね、うん、なんかダンプ丸っていう感じじゃなくてダンプカーだね、うん、でここが一応ね、鬼忍者と同じこう形の手裏剣っぽいデザインになってますけど、うん、一応転がして遊ぶことはできますね、うん、普通のトラックですこちらは、うん、はい、そして次が、白忍者のお供人のワン丸ですね、うん、こちらは、ワンちゃんで足もねくっついちゃってますね、残念だけど、ただこれね口が動きます、うん、わっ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 、はい、そして最後にこちらが桃忍者のお供人のビュン丸ですね、これはリニアモーターカーなんだよね、でも基本的には、特急ジャーのような列車みたいな感じだね、うん、そしてこちらが忍手裏剣ですね、忍手裏剣のコアですね、後ろ側に絶縁シートがあるのでこれを取ると音声が鳴るみたいです。で今回のロボットは音が鳴るんだよね、だからこの忍手裏剣のおかげでね、あとブレードがこのドラゴ丸用と忍び丸用がありますね、このブレードはですね軟質ですね、柔らかいです、柔らかいけどでもちゃんと塗装されてていいね、うん、うん、じゃあこれで全体ちょっと取ってみてください、はい、せーの、はい、でこれをセットしてみようか、うんうん、お供人の手裏剣、あー鳴ったね、お供人の手裏剣、こういう風になるんだ、よし、では早速手裏剣人に合体させてみましょうか、うん、じゃあ合体させていきましょうか、うん、まずは、簡単なとこからいこうね、うん、このワン丸をですねビュン丸に登場させますね、うん、足をねこう引っ込ませてここに乗っけるだけだね、はい、これで OK、うん、そしたらビュン丸がこう曲がりますね、こんな感じで曲がります、そしてこの辺特急車と一緒だな、こう立つわけだ、うん、でこのねワンマルの頭がここに足に来るような感じだね、はい、次にこのダンプマルだね、うん、ダンプマルのこの前輪部分を外します、これを畳みます、
ここにこうスライドして差し込むんだね、うん、スライドして差し込みます。こんな感じ、うん、このレバーを下に倒します、うん、さっきのこの前輪部分で、こっち側のタイヤを前に出すと手が出てきますね、うん、で手は90度回転させます、うん、反対側の車輪も畳みます、うん、こんな感じ、うん、そして右腕にセットです、うん、次はドラゴマルで、ドラゴマルのまず羽を取るでしょ、うん、羽を取ります、尻尾を取ります、うん、ドラゴマルは、これを手になるので、うん、こんな感じで出しますね、うん、はい、それで、左腕になります。こんな感じでね、ガタイ。この余った羽なんだけど、実はくっついて縦なんだよね、うん、これはなかなかいいね、うん、でドラゴマルにくっつくと、こっちにくっつきます、はい、うん、ドラゴマルっていうか左腕だね、うん、左腕にくっつきます。これが剣になるね、うん、これは右腕に持たせる、うん、こんな感じ、うん、そしたらこの部分にこやつ、うん、忍び丸を登場させるわけですね、うん、座らせてこんなもんか、うん、はい、こんなもんです、うん、はい、そしたら最後にこのお供人手裏剣、これをですね、顔を倒してこの部分に差し込むと、うん、いくよ、せーの、はい、おー、すごい、すごい、ロボットで音が鳴るなんて新しいね、うん、こんな感じなんだ、うん、しかもさ、特急王より全然かっこいいね、うん、で、剣はあるけど、うん、盾もあるしね、うんうん、なるほど、すごいな。ちなみに足とか、あ、すごい、クマさん、おお、すごい、足動くじゃん、足動くそのままだと動かなかった。そうだね、腕はさすがに動かないけど、足はちょっと上げられてこんな感じでキックできるね。すごい、これはすごい、うん、へえ。この忍手裏剣のとこボタンあるけど、ちょっと押してみていい？いくよ、手裏剣陣、これだけか、ボタンを押すと手裏剣陣ってなんだ。もう一回押してみるよ、うん、手裏剣陣、あ、同じだね、うん、なるほど、はい、それでは特急ジャーの特急王とちょっと比較してみましょうか、うん、こうやって見ると手裏剣陣の方がでかいね、うん、でかいってか肉厚なんだな、うん、足も手も太いし体も分厚いしね、うん、特急ジャー、特急王は、うん、あの列車だからちょっと細いんだよ。そうだね、特急王列車だから細いし、うん、薄いしね、薄い手裏剣陣は分厚い感じだね、うん、手裏剣陣の方がかっこいいって感じ、かっこいいな、うん、かっこいい、素直に特急王はかっこ悪かったから、うん、最初はかっこ悪くて、まあ、いろいろ合体してかっこよくなってったけど、うん、でもこの手裏剣陣は初期状態でこんなかっこいいからね、うん、これからまたいろいろロボがくっついていくんだろうな、うん、はい、ということで今回は手裏剣戦隊ニンニンジャーの手裏剣合体デラックス手裏剣陣でした。はい、おまけですね、うん、実はですね、この手裏剣陣を買った時にくじを引いてですね、うん、A 賞で当たりをいただきまして、うん、こちらこのおまけのなんだっけ、特別忍手裏剣、特別忍手裏剣、うん、これが当たりましたね、うん、よかった、素晴らしい、 A 賞が当てました、うん、うん、よかったね、うん、で実はですね、もう一個忍者一番刀を買ってて、こっちはね B 賞のバンダナだったんでね、うん、でこっちの手裏剣陣ではこれ A 賞当たりました。よかったよ、よかった、うん。ちょっと音を出してみてください。はい。と？忍びなりの申し忍ばない。うん。手裏剣戦隊ニンニンジャー。忍びなりの申し忍ばない。手裏剣戦隊ニンニンジャー。お願いします。うん、どんどん。暴れてあっぱれ。赤忍者。お。赤忍者。赤忍者。青忍者、きらめきの鳴き、き忍者、き忍者、き忍者、ひときやかざはな、きら忍者、きら忍者、きらめくかすみ、もも忍者、もも忍者、はい、それぞれの、忍忍者の5人の声が入ってたね、うん、素晴らしい。で、これにね、付けられるはずなんですわ、うん、やってみましょうか、うん。
まずはこの手裏剣士の頭を取りますね。音が、はい、音鳴ったね。で、この赤忍者部分を今度は、そう、赤忍者なんだよね、うん、赤忍者の顔がセット。え、あれ音鳴んないし、音鳴んないし、どーん、本当だね。顔はこんな風になるわけだ、うん、一応赤忍者が乗ってるみたいな感じだね、うん、これで音鳴る、うん、え、忍びないのも忍ばない手裏剣戦隊ニニンザ。おっと、これ俺同じかい。ちょっと残念だったね。残念、楽しみにしていたのに。手裏剣陣に合体させるとなんか音が鳴るのかなと思ったけど、うん、なりませんでしたね、うん、まあでもこれはこれでいいでしょう、うん、うん、面白かった、うん、で来週はですね、この青いブレードを使って、手裏剣人ドラゴだっけ、うん、これにしましょうか、うん、あの放送で見られたらね、うん、それにしたいと思います、うん、はい、ということで今回は以上でございます。バイバイ。